本日はですね、タイトルで驚かせてしまった方も多いかなと思うんですけれども、本日私は2年半お付き合いしていたあるものとお別れをしようと思います。2年半、いや3年ぐらいかもしれないですけど、ちょうど私が YouTube を始めたぐらいの頃かなと思います。だいぶ寂しいところもあるんですけれども、このままずっとこのままにしているわけにはいかないかなっていうところがありまして、今回の決断に至りました。それではですね、ご覧いただければいいかなと思います。今回はまあお別れではあるんですけど、新たなスタートということで、ご覧になっている皆様にもお別れの勇気だったりとか、なんかプラスになることを持って帰っていただければいいかなと思います。それではよろしくお願いします。縦の方がいいとかありますか？両方あると思ってます。本当ですか？途中で変えたらあれだよね。いやー、久しぶりこんなに短く切るかも。はい、お願いします。確認しないとね。はい、じゃちょっと切ってるところ、はい、お願いします。1cm ぐらいだからね、はい、このぐらいで、はい、切ります。はい、おお、来ました。ありがとうございます。あと新鮮。はい。ちゃってますよ。うん、すごい。白髪もあるな。白髪もめっちゃ増えたんですよ。でもそんなにたくさんじゃないからね。うん、そう。でもそろそろなんかポイント的に白髪染めをしようかなとか思ってるんですよね。本当ですか？この辺がすごいあるんですよ。あ、顔周り。そうそう、顔周りが。すごい。ぐらいまで切って、はい、はい、家に帰ってきました。だいぶさっぱりしましたね。皆さんどうでしょうか？もう本当にかなりすいてもらって、普通にショートの人っていう感じになりましたね。ここまでショートになるのは多分私中3とかそれ以降初めてなんじゃないかなと思います。これから多分洗ったりとか乾かしたりする時間が短くなりそうで、とても楽しみです。で、切った髪なんですけど、こんな感じになりました。すごい、これがついてた。すごい長いですね、これ。でもこれともおさわらばしました。もう大体2年半ぐらいの付き合いでしたね。ありがとうございました。はあ、でもこんだけ今45センチ切ったんですけど、これでも多分ボブぐらい、ショートからボブぐらいの間のウィッグにしかならないということで、ぜひ髪の毛が長くてこれから切るという方はですね、ぜひヘアドネーションやってみていただけたらいいかなと思います。私は今回3回目のヘアドネーションで、だいたいここまで伸ばすのに2年半、2年から2年半ぐらいあればヘアドネーションできるようになるんじゃないかなと思いますので、忍耐力のある方はぜひやってみてください。ちなみに私その間ずっと美容院行かなかったんですよ。まあ、美容院って毛先とか揃えたりするぐらいはいいかなと思ったんですけど、行っちゃうとなんか切っちゃうかなと思って行かなかったっていうのと、まあ、めんどくさかったっていうのが正直なところですね。いや、気持ちすごいすっきりしました。これをですね、ヘアドネーションの
NPO 法人ヘアドネーションやってるところに封筒に入れて確実に送り届けたいと思います。わー、それでは皆さん本日も最後までご覧いただきありがとうございました。産婦人科医の高橋玲奈でした。またねー。